た？トンボ飛んでるけど、蝶々もいるね。気持ちいいね、風がね。大丈夫、ありがとうね。ごめんね。大丈夫だよ。ありがとう。うん、大丈夫です。曲げる手が反対じゃない？いいのさ。曲げる手が右手と左手。右左。自分の日傘はどっちにさせばいいの？そこ日陰だから。